のバッチ行為は、ステイホームしているメンバーに台本だけを渡していつものバッチ行為をやっちゃうよ。小栗ゆいの関東白書バッチ行為。63イニングプレイボール。この番組はご覧のスポンサーの提供でバッチバチお送りします。バッチコーイ。63階の表はこちらです。お家で元気 800% バッチバチハイテンションチャレンジ、イエーイ。さあ皆さん、お家で楽しく過ごしてますか？はーい。声が小さい、もっとハイテンションで。はい、よろしい。みんなのハイテンションでファンの皆さんに元気と勇気を届けちゃいましょう。イエーイ、届けちゃおう。ルールを説明します。今からハイテンション〇〇というお題を発表します。指名された人はそのお題を元気 800% のハイテンションでやりきってください。元気。たくちゃん、この企画のポイントは？はい、ぜひ皆さんにはハイテンションでやっていただきたいと思います。あまりのハイテンションさぶりにですね、周りの家から、警察に通報されるぐらい頑張ってください。任せてください。それでは参りましょう。最初のハイテンションはこちら。じゃん。お家で元気 800% ハイテンション握手会。イエーイ。自撮りしているカメラをファンの方だと思って今まで見せたことのないハイテンションで握手してください。はい、わかりました。挑戦したい人手挙げて。はい。それではゆいゆい。あ、私ですね。さあ、自信のほどはいかがですか？普段から握手会はたくさんやっているのであります。それでは参りましょう。ハイテンション握手会スタートです。あー、え、来てくれたの？嬉しい、ありがとう。あのね、ずっと待ってたんだ。だから来てくれるのすっごく嬉しいの。ありがとう。じゃあまた今度も来てね。絶対だよ、約束約束。ブブブブブ。いやー、びっくりするほどハイテンションでしたね。え、嬉しい。たくちゃん、いかがでしたか？超あざといやつでしたね。さあ、続いてのハイテンションに参りましょう。続いてはこちらです。じゃん。お家で元気 800% ハイテンションアニマル。イエーイ。自分を捨てるぐらいのスーパーハイテンションで動物のモノマネをしてください。動物。それではゆいゆい。あ、私ですね。何の動物で行きますか？じゃあ喧嘩中の猫で。それでは参りましょう。ハイテンションアニマルスタートです。もう全然ダメでしたね。もうなんかもう微妙な感じで、もうハイテンションモノマネでもその動物もそのまんまだったな。え？さあ、続いてのハイテンションに参りましょう。こちらです。じゃん。お家で元気 800% ハイテンションモノボケ。イエーイ。お家にあるものを使って超ハイテンションでモノボケをしてください。はい、わかりました。それではゆいゆい。あ、
私ですね。自信のほどはいかがですか？自信ない。それでは参りましょう。ハイテンションモノボケスタートです。たくちゃんいかがでしたか？いや非常に良かったですね。今のモノボケだったらモノボケの弱そうな平行ちゃんたちとかにも教えてあげたいぐらいですね。え、嬉しい。続いてのハイテンションはこちら。じゃん、お家で元気 800% ハイテンションエアロビー。イエーイ。アイドル生命が終わるかもしれない、そんなハイテンションでエアロビに挑戦してください。エアロビ？それではゆいゆい。あ、私ですね。意気込みをお願いします。私らしくハイテンションに頑張りたいと思います。それでは参りましょう。ハイテンションエアロビスタートです。みんなこんにちは、エアロビの時間だよ。じゃあね、まずはお手手を開きましょう。準備はいいかな？いいみたいだね。まずこの手を頭に乗せます。そしたら左に倒します。グキ。そうしたらここの付け根さんが伸びるよね。これをこう伸ばす。完璧。反対もよいしょ。伸びてる感じしますかね。もう完璧。はい、ということでゆいゆいのエアロビでした。次回も見てね。素晴らしい。もう思わず通いたくなりましたね。やったたくちゃんいかがでしたか？いやもうダメでしたね。これもう微妙でしたね。テンションがもう普通すぎちゃって、もうただのエアロビですよこれ。でもめっちゃ恥ずかしかったです。さあ全員のハイテンションが終わりました。さくちゃん総括していかがでしたか？非常に良かったですね。なんだお前のそのリアクションは。おい、 CM の後は本日のお立ち台メンバー決定です。バッチコーイエンディングはこちらです。本日のお立ち台メンバー、イエーイ。お立ち台よ、お立ち台。大会実行委員長のたくちゃん、本日一番頑張ったお立ち台メンバーの発表をしてください。それでは発表します。本日お立ち台に登れるのは、おぐりです。やったー、イエーイ。おめでとうございます。今のお気持ちは？お立ち台メンバーに選ばれること本当に数少ないので、だからすっごく嬉しいです。イエイ。決め手は何でしたか？もう何が今日は一番気になったかっていうとね、ずっとイヤホンをつけてたのが一番気になりました。もうおぐりというよりお立ち台はもうイヤホンです。さあ皆さん、本日のバチコいかがでしたか？そうですね、いつもだったら周りにメンバーがいるんですけど、今回いない状態で、でもなんか一人だからこそなんか弾けられた気がしました、うん、新しい一面をお見せできたんじゃないかなと思います。たくちゃんはいかがでしたか？外で縁側で撮影してるんでね、人が通るたんびにすごい勢いで見られるんですね。非常に恥ずかしいです。それでは最後はテレビの前の皆さんと一緒にマッチコイコールでお別れです。せーの、マッチコーイ、バイバーイ、また見てね。
放送席放送席、それでは48秒くらいのヒーローインタビューです。今日はどうでしたか？そうですね、まさか選ばれるとは思ってなかったのでびっくりです。この喜びを誰に伝えたいですか？家族。それではその方に向かってハイテンションでコメントをお願いします。聞いて、なんとね、ゆいバッチコイのお立ち台メンバーに選ばれちゃったんだ。やったね、やった。この番組はご覧のスポンサーの提供でバッチバチお送りしました。